今度はキャッチコピーです。さらにワンタッチ。まるで相手のかかったかのようにボールを持ってみると、ここまで練習開始からわずか30分。今までで一番調子いい。すごいなんか先生も手が持つボール触るとすごいできる感じがする。